昔山里に大変仲のよいおじいさんとおばあさんがいました。ある雨降りのことです。おじいさんとおばあさんは畑仕事もできないので久しぶりに家で休んでいました。ばあさんやかくれんぼせんかい。かくれんぼじゃよ、かくれんぼ。何言ってるんですよ。そんなに退屈ならおじいさん、クワでも磨いちゃどうです。いいじゃないか、さあ立て立て。まあおじいさん、針が危ないですよ。さあじゃんけんで大人を決めよう。どうしたんですよ、子供みたいに。結局おばあさんは根負けしておじいさんとかくれんぼをすることになりました。ほい、あいこでー。ほい、あいこでー。ほい、あらま、わしの勝ちだ。おばあさん鬼だよ。さあ向こうを向いて100数えるんじゃ。目を開けちゃいかんぞ。そんなズルはしませんよ。はじめはおばあさんがじゃんけんに負けて鬼になりました。21、22、23、24、25。97、98、99、100。だいたいこんな狭い家の中でかくれんぼって言ったって隠れるところは知れてますよ。おじいさんの姿の見えない座敷はひんやりとして嫌に静かだとおばあさんは思いました。おじいさん、どこに隠れたんです？おじいさん。おじいさんたらお尻出して。長持ちの向こう側におじいさん見つけた。なんじゃ、もう見つかってしまったのか。おじいさんの隠れ方が下手なんですよ。よし、今度はわしが鬼じゃ。次はおじいさんが鬼の番になりました。93、94、95、96、97、98、99。100。さてばあさん、どこへ隠れたかな。
やけに静かで気味が悪いようだな。そういえば若い頃にもこうして隠れているおばあさんを探したことがあったっけ。一体おばあさんどこへ隠れたんじゃ。うまく隠れたもんじゃな。まさかあんなところに。いくら探してもおばあさんが見つからないので、そのうちおじいさんはなんだか心細くなってきました。おばあさんや、おじいさんはひょっとしておばあさんが自分一人を残してどこかへ消えてしまったんじゃなかろうかなどと思いました。こればあさんやどこへ行くんじゃ。おばあさん、行っちゃダメだ。わしんところへ戻ってこんかーい。ふと我に帰るとおじいさんは暗い台所に立っていました。雨の音だけが聞こえるばかりで、おばあさんはどこへ行ったものか、ことりとも物音がしませんでした。おばあさん、わしの負けじゃ。出てきておくれ。おばあさん、まさか神隠しにでも。おお、びっくりした。ネズミか。お願いじゃ、お前さん、わしのおばあさんのいるところを教えてくれんか。そうか、おばあさんは大釜の中か。なんとおばあさんは釜の中で待ちくたびれて寝てしまっていたのです。寝ておる、まったくしょうがないばあさんじゃ。こればあさん、起きなさい。あれ、おじいさん、私はもう来てくれないんじゃないかと心配しましたよ。鼻ちょうちん出して心配も何もないもんだよ。そこで今度はまたおばあさんが鬼になりました。どうやら今日は一日おじいさんとおばあさんはかくれんぼをして遊ぶつもりです。